すごい継続するね。そろそろ買い物にも行かないといけないしな。店員さんに行って止めてもらおうかな。待っておばあちゃん。ん？これやめんのこの台。まあもうちょっとやめようかなと思って。なんでやめれる時店員に言って止めてもらうの？いやだって店員に言ったらもしかしたら稼働停止になっちゃうかもしれないんだよこれ。誰かに譲ろうよ。いやだって、他の人が当てたら悔しいじゃん。いやおばあちゃんさ、一回ちょっと考えてみて。何？俺らさ、この店でさどんだけやられてる、どんだけ負けてる。おばあちゃんここの店で、まあ負けてはいるけど。でしょ？まあ悔しくないのそれ。いや悔しいよそりゃ。今さもうさ、俺らがさ今度仕返しする番じゃん、その悔しさをさ。仕返し？そう、だからもし俺に譲ってくれれば、これで出して店に仕返しできるから、俺に譲ってよね。店員に言わないで仇を取ってもらうってことか。そうそれ。じゃあ取ってくれんの？できるから、俺だったら絶対に仇取れるから。じゃあ、あんたに任せるわ。もうありがとう、絶対敵取るから。頼むよ。 ありがとうね、おばあちゃん。敵取るよ、ラッシュ続いちゃうね。そろそろ病院の時間だからな。このお兄ちゃんにでも譲ろっかな。ちょっと待っておばあちゃん。やめんのこれ。まあもう時間だから。なんであいつに譲ろうとしてんの？別にどっちでもいいかな。いや、じゃあ俺に譲ってよ。なんで？だって、あいつは多分大学生で、何にも考えない、ただエンジョイで打ってるやつなのよ。何の知識もなく、ただ打ってるだけ。ね、動画とか見ながら打ってるでしょ。まあ。だけど俺だったら、この手の知識全部わかるし、あんなやつに譲っても何にも得ないよ。この店にダメージ与えたいって言うんだったら、絶対俺に譲るべき。あいつに譲ったらもしかしたらへこむかも、すぐラッシュ終わっちゃうかもしれないよ。何にも仕返していく、俺だったら絶対に仕返していけるから、また俺に譲ってよ。ね、まああんたがそんなに気合があるなら、じゃああんたに譲ろうかな。あ、本当？絶対じゃあこの店やり返そうね。俺絶対出すから。じゃあ頼むよ。任せて、ありがとうね。一緒に倒そうこの店。しゃあ、終わっちゃった。6角出てる。え、マジして？今日はたっぷり時間があるからね、いっぱい打とうと。すぐやめないのか、しょうがねえな。おばちゃん、あのさ、めちゃくちゃお願いなんだけど、この台譲ってくんないかな。譲ってほしいんだよね、この台を。ねえ、今日は別に私、予定もないから、打つから。いや、でもどうしても譲ってほしいんだよね。なんかいいのこれ。いや、いいとかじゃなくて、むしろあんま良くないかなっていうデータなんだけど。良くないの？なんだろうな、やっぱ俺はさ、この台の知識すごいあるのね。で、申し訳ないけど、おばあちゃんそんなに分かんないでしょ、これ。まあ、よく分かんないけど。でしょ？そのさ、やっぱ知識があるやつが打った方がやっぱ出るじゃん。ね、でだし、まああんま良くないかもしれないけど、俺だったら出せるから譲ってくれないかな。いや別に、だって、あんたが出しても出さない、どうでもいいよ。私が打ちたいだけ。いやだって、もちろんこれおばあちゃんだって負けたらまた店の思うツボだよ。まあ、そうだけど、店にやりっぱしなしでいいの？俺だったらもうダメージ与えられるんだよ店に。この台いいの？いや、よくはない。すごいいいんでしょ。よくはね、悪い、むしろ悪い、よくないんだけど、俺だったら出せる。いや別にあんたがダメージ与えようが、私は楽しみたいな今日。店の思うツボだってそれ。もう店がどんどん調子乗るよこれのままだと。いや負けるのは嫌だけど、まだ分かんないじゃん。じゃあ分かった。何？じゃあ俺が打って、勝った分、山分けしよう。半分渡すから。あ、くれんの？それだったらいいでしょ。まあ、あんた知識は本当にあるみたいだからね。知識だけはあるから。この台いいの？
すごい、ね、よくはない、よくはない、悪い方、悪い方なんだけど、俺だったらよくできる、じゃあ、だからあのじゃあここのお店が閉店したら、うん、店の前に23時11時にちょっと夜遅いんだけど来てくれる、そしたら渡すから買った分、あーそうね、うん、半分くれるならじゃあ案内任せようかな、本当ありがとう、気合がすごいもんね、うん、絶対出すから頼むよ、絶対勝つ、絶対勝つ、うん、期待してね、待ってて夜ね、よろしくね、ありがとうね、うん、よし、最近この引っ越してきた激安アパートめんどくさいけど、ちょっと大家さんにだけとりあえず挨拶しとくか、すいません、はーい、